日は知多半島の方に1泊で行ってきたいと思います。これからスタートです。ラグーナです。ラグーナテンボスかな。蒲郡協定です。絹浦トンネル、自転車、歩行者の入り口、です。しかし階段になってます。普通の自転車が通れても三輪は通れません。しょうがないんで諦めて戻ります。絹浦大橋を目指して、行こうかと思います。やっとですね、絹浦大橋までたどり着きました。なんとかこれで行けそうです。おはようございます。今朝6時半頃です。気温は12度くらいかな、室内で。一応朝コーヒーを沸かしていたんですけど、このぐらいの温度にしかなりませんでした。大曽、キャンプ場、冬季閉鎖、キャンプ場閉鎖ですかね。誰もいません。
常滑のイナックスライブミュージアムです。イチジクの木だそうです。収穫しやすいように低く作ってあるようです。